今回は16年ぶりのフルモデルチェンジになるんですが、とにかくまず乗ったところで心地の良い空間、ここに着目をして以前よりも静かな、より滑らかな乗り心地。e-POWERは基本的に電動車なので、そのモーターの滑らかな走りというのが今回このプレミアムなミニバンには非常に向いているなと。この電子製サスペンション、これミニバン初投入なんですけれど、これをやるかやらないかの決断が車の本質を決めるというところです。一野武人です。新型エルグランドのチーフビークルエンジニアを務めています。車の性能、走り、すべての責任を負っています。まとめ役ですね。きちんとその目標の性能を達しているか、変なことが起きそうにないか、そういうチェックを含めた形で全ての責任を私が負っています。以前のものに対してお客様の思考も変わってきて、よりファミリーユース、パーソナルユースからビジネスユースに変わってきていると我々は考えました。そして特に2列目です。ビジネスユースではお客様を乗せる2列目のシートを非常に大事にしようと。ここに着目をして以前よりも静かな、より滑らかな乗り心地というのを大事にして開発をしました。まず、パワートレインが、普通のガソリンエンジンから新しい第3世代の e-POWER になっています。e-POWER は基本的に電動車なので、そのモーターの滑らかな走りというのが今回このプレミアムなミニバンには非常に向いているなと。e-FORCE のみの設定にしてですね、フロントとリアで大トルクのモーターを積んでいますので、大きく重いミニバンをぐいぐい加速していくと。この電子製サスペンション、これミニバン初投入なんですけれど、これをやるかやらないかの決断が車の本質を決めるというところです。この3つを強調して統合制御をすることで、フラッグシップとしての新しいエルグランドの動力性能や乗り心地を作っていこうというのを最初に決めたので、ここが一番大きな決断だったと思います。で、その車のコンセプトを決まったら、それに沿った形でそのコンセプトをどのように具現化をするか、その車に織り込んでいくかということを決めます。デザインの実現性。デザイナーが描いた形状を本当に作れて量産をできるようにするのが我々エンジニアリングの仕事です。快適性とコントロール性能っていうと、やはりタイヤですかね。今回のエルグランドについてはプレミアムミニバンとしての乗り心地を最重要視したので、60タイヤは譲れない条件でした。見た目とその快適性は少しバータしていることにはなります。自由度を取るかというのをかなりチームのみんなで論議をして悩みました。今回エルグランドこの肘掛けを可動式のものにしています。競合については固定式で実は可動式にすることによって体が自由に動けたりですね、長距離の、ロングツーリング、グランドツーリングしている時に体が自由に動けたり、横に向いたり、足を組んだりですね、上であぐらをかいたりする。そして結論はですね、我々はやはり車のコンセプトであるグランドツーリング、こちらを大事にしたいという判断をして、見た目よりもその実の快適性を取りました。ここは大きな決断だったと今でも思っています。NTC にはですね、テクニカルセンターには実はかなり高度なドライビングシミュレーターがあります。
建物の中をシミュレーターがグワングワン動いてる。本当に走ってる感覚で、それを駆使してね、かなり作り込みをやったんですが、テストコースで走って確認はもちろんするんです。自分で乗ってはもちろんそのテストコースで確信をして公道で乗っても確認したんですが、やはり一番強く確信できたのは外部の方、ジャーナリストの方に乗っていただいてお褒めの言葉をいただいた時に、自分が思っていた作りたかった車ができたんだと思いました。手塩にかけた新型エルグランドです。ミニバンというより、これだけいろんなものを詰め込んでいろんなことができる。そして静かで滑らかな乗り心地、走りも素晴らしい。プレミアムなミニバンとしての品質をしっかり保っていただけるように製造をしていただければと思います。